タイヤワールドカンメストの吉田です。今回はマイカーが傷ついてしまったので直してもらいたいと思います。吉田さんの車こんなになっちゃったんで簡単にちゃちゃっと直しちゃいます。さらに道具変えて仕上げ持ってきます。何事もなかったように綺麗になったんで、吉田さん喜んでくれるかな。ありがとうございます。